私、しおりに嘘つかない。わかりました。なら約束です。そこだ。普通にうまいじゃないかよ。今の私はテニスのお姫様だからね。意味わかんねえよ。やっほー、中華街だ。恥ずかしいですよ。あー、はいはい、家だとしてくれるじゃん。ほら、先生にもあげる。私は結構。なんだ、私のも美味しいのに。恋心は簡単に人を嘘つきにしてしまうんです。言っておくけど、もう逃げられねえからな。だから自分の気持ちにまで嘘つくなよ。私の嘘は上手だった。きっと橘さんにも事情があるんだと思います。だから言いたくないことは言わなくていいし、謝らなくてもいいです。いやだ、終わりにしたくない。私だってこれから始まるんだよ、私たち。甘酸っぱくて切なくて嘘ばっかりの、お互いの大切な人を忘れるための恋のお話。嘘から始まる恋の夏。でも私は水槽の中で死にたくはありません。